日本酒専用のお米がある。専門家に聞いてみた。お酒を作る用のお米は酒米と呼ばれ、通常のお米よりも粒が大きく心拍というお米の中心部も大きいです。この心拍を取り出すためにお米を削り出すのですが、米粒が小さいとお米が砕けやすくなります。ですが米粒が大きいと砕けにくくなるので心拍をきれいに取り出すことができます。ちなみに酒米はもっちり食感ではなくあっさりして美味しくないそうです。酒米食べてみたいわ。でも美味しくないんだぜレ夢ム。いいのよ、大きいからいいのよ。あ、すごく大きいお米よ、もぐもぐ。ぎゃー、硬い。